つを挙げるとすれば、ガンプラである。アイワの革新の末にたどり着いたその造形美は、宇宙世紀に再び花開いたルネッサンスであると言えよう。今やその可動域たるや、昭和のそれではおよそたどり着かない境地にまで到達している。人の革新はすでにガンプラにて達成しているのだ。ガンプラだからさ。そして人類の至宝たるガンプラを手にするために資材を投じること、これは人の必然ではないか。必然をなさんがために、私の小遣いは少なすぎるのではないか。小遣いを不当に低くすることは人類史の反逆ともなる愚かなる行為では